どうも、面白ひげメガネです。今日はですね、性格別クラシックロック入門者向けバンドということでですね、以前ですね、性格別ハードロックヘビーメタルバンドの入門者向け、バンドの紹介というのをやらせていただいたんですけれども、今回はそのクラシックロック版ということでございます。性格別というのがどういうことなのかと言いますとですね、よくそのね、クラシックロックとかそういうのを聞くときに、どのバンドから入ったらいいですかみたいな、そういったことをたまに聞かれたりとかするんですけれども、そういう時にその自分のね、おすすめのバンドをとりあえず紹介するっていうんでも、いいっちゃいいと思うんですけど、でもやっぱその、ね、その人の性格性質によってやっぱ好みって変わるじゃないですか。だからこういうタイプの人はこういうバンドから入ったらいいんじゃないのみたいなことをなんとなくちょっと自分の中で考えまして、それでちょっと性格別にこういうタイプの人はこういうバンドからどうぞみたいなことをちょっと紹介させていただくという企画でございます。で、今回はクラシックロック版ということになるんですけれども、クラシックロックというのはそもそも何なのかと言いますと、一言で言うと古いロックですね。昔の古典的なロックということになるんですけれども、じゃあその昔のロックって一体どこからどこまでが、昔のロックということになるのかと言いますとですね、これがまた厳密な定義がなされてないわけですね。それはね、本当人によって多分その判断はまちまちだと思うんですけれども、だからそこはちょっと個人的な、判断ということになっちゃうんですけども、なんとなくロック創世期の50年代60年代70年代、今だったらもう80年代とかも入るんですかね。なのでちょっとそのあたりの時代のバンドをいろいろ今回紹介させていただこうと思います。ということで、性格別クラシックロック入門者向けバンド、まずはですね、ヤンキータイプの人におすすめのバンドでございます。もう私ヤンキーですと、もうワルなので、もうそういうなんかワルのカリスマ的なバンドを紹介してくれと、そういう方におすすめしたいバンドはですね、もうなんといってもこれですね。はい、ローリングストーンズでございます。ね、もうこれはもうまずなんといってもね、もう元祖不良バンドですから、やっぱりセックス、ドラッグ、ロックンロールを地で行くタイプのバンドで、それこそ後のね、エアロスミスだ、モトリークルーだ、ガンズ&ローゼズだ、そういうところのルーツになってるバンドですから、それ系のもう元祖ですよね。特にやっぱギタリストのヒース・リチャーズなんかはね、もう昔からもうロックアイコンとして、今でも現役で活動されてますけど、いろいろそういう悪な逸話というかエピソード的なところに本当に事欠かない人ですから、例えばですね、そのドラッグやってリハビリ施設入れられて、でリハビリ施設からその抜けて一番最初に言った言葉が、よかったこれでドラッグができるって言ったりとか、あとそのインタビューかなんかでその記者の人に、人を殺したことはありますかって聞かれて、プライベートなことは聞くなって返したりとか、あとこれ今でもね、昔の映像として残ってるやつですけど、そのライブ中にその熱狂しすぎた観客がステージに上がってきちゃって、キースの方にわーって向かってきたんで、そのギターをこう外して、その観客をそのギターでぶん殴って追い返すっていう、そのシーンが今でもはっきり残ってるっていうね。そんな逸話に本当に事欠かないもうザ・ロックンローラーみたいな感じの人なので、その悪タイプのね、不良タイプのロックンロールといえばもう元祖はここにあるの で、僕自身もやっぱクラシックロックってカテゴリーされる中ではストーンズが一番好きなバンドで、僕自身は全然不良ではないですけど、もう全然ネクラオタク、クソヒゲ、スケベ野郎ですけど、全然不良タイプではないんですけど、でもやっぱ彼らのね、その音が非常にかっこいいわけですよ。やっぱね、ミック・ジャガー、キース・リチャーズ、チャーリー・ワッツ、ロン・ウッド、チャーリーはこの間死んじゃいましたけど、彼らのね、そのそれぞれの音がこう合体した時に生まれる独特の魔法みたいのがやっぱりあって、そのね、グルーヴ感っていうのは本当にこのストーンズにしか出せないグルーヴがあるので、じゃあアルバムどっから入ったらいいのかっていうところなんですけど、個人的にやっぱストーンズのアルバムはね、非常におすすめなやつが多いんですけど、これかな、スティッキーフィンガーズ、この辺から入っときゃ間違いはないかなとは思うんですよね。一応この時、ミック・テイラーっていうギタリストが在籍してた時期で、ストーンズの一応多くの人が全盛期黄金期と挙げる時代の名盤
ていうところなので、でやっぱこの時代特有のなんかドラッグの匂いが漂うようなちょっと危険な香りのする、毒々しい感じのサウンド、ロックンロールサウンドが聞けるので、まあちょっとそういうね、不良タイプの悪タイプの人にはおすすめできるかなと思うんですよね。続いて性格別クラシックロック入門者向けバンド、続いてはですねインテリタイプの人におすすめのバンドでございますね。もう我こそはインテリですと、いい大学出てますとね、そういうちょっとこう頭のいいタイプの人ですね。ちょっとこう難解なタイプのバンドを紹介してくれと、それをもう私の IQ を持って読み解いてみせましょうっていうそういうタイプのね、人におすすめしたいバンドがこちらでございます。はい、ピンクフロイドですね。はい、ピンクフロイド、まあ、このバンドはいわゆるプログレッシブロックと呼ばれるジャンルにくくられることの多いバンドで、まあ割とそのジャンルの元祖的な存在なのかな。プログレッシブロックというのは一体何なのかと言いますと、まあ別名アートロックなんていうふうにも言われたりするんですけど、まあ特徴としてはその複雑な曲展開だったりとか、まあテクニカルだったりとか、まああるいは尺が長かったりとか、まあそういうのが割と特徴的かなとは思うんですけど、この狂気というこのアルバムに関してはまあプログレッシブロックのアルバムとしてはもうめちゃくちゃ売れた、何千万枚とか全世界で売れてるアルバムなので、だからまあ音楽界であまり使われることはない言葉ですけど、まあシュールっていうと分かりやすいですかね、まあ割とそんな感じの音楽性で、まあこの狂気というアルバムに関しても割とそういう感じではあるんですけど、ただまあ曲によっては結構分かりやすい曲もあったりするので、まあだから爆発的に売れたのかななんていうふうにも思うんですけれども、割とそっち系のジャンルにおいてはもう、ね、歴史的名盤としてずっと語り継がれているアルバムなので、IQ 高めの人はねちょっとこれを聞いてみて、で深く理解して読み解いてみてください。続いて性格別クラシックロック入門者向けバンド、続いてはですねサブカル系の人におすすめのバンドでございますね。もう私はサブカル系ですっていうね、もう正統派じゃない感じのちょっとひねくれた感じで独自の道を行きまくっている感じの人が好きなので、そういうの紹介してくださいっていう人に、おすすめのバンドというかバンドではないんですけれども、アーティストがこちらでございます。はい、ケイト・ブッシュですね。はい、まあ、ケイト・ブッシュ、まあ、こちら、まあ、イギリスのね女性の歌手の方なんですけれども、まあ、一応ジャンル的にはまあロックとカテゴリーされてることが多い気がするので紹介させていただいたんですけれども、まあとにかく本当独特の世界観を展開されてますよねこの方はね。もうファーストアルバム、これファーストアルバムなんですけど、まあ、天使と小悪魔というね、この時点ですでにもうちょっと完成されてるので世界観が、ファンタジックでありコケティッシュであり、まあ、どこか不気味さも漂ってるようなもう何とも言えないつかみどころのない音楽をやってますよね。でやっぱおすすめはねこのファーストアルバム天使と小悪魔、とりあえずこっから入っときゃいいんじゃないかなと思うんですけれども、というのもやっぱ非常に有名な曲が入っておりまして、まあ、おそらく、まあ、世代にもよるかもしれないですけど、聞けば誰もがあこれかって納得するような曲が1曲あって、あの嵐が丘という、曲なんですけれども、これ10年20年前ぐらいにあのテレビでやってたあの恋のから騒ぎのオープニングテーマですね。テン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 が入ってる、あれのオリジナルバージョンがこの人が歌ってるやつなんで、あれが入っているアルバムなので、まああの曲もねなかなかこうメロディーに関しても非常にこうつかみどころのない、歌ってみるとその難しさが非常にわかるんですけれども、まあその嵐が丘をはじめ非常に個性的な、曲が揃ってて、でも非常にクオリティは高いので、結構70年代のロックアルバムの中でも僕はもうトップクラスに、いいアルバムなんじゃないかななんて思ってたりもするので、非常におすすめなんでございます。続いて性格別クラシックロック入門者向けバンド、続いて紹介するのはですね、普通タイプの人におすすめのバンドでございますね。もう私普通ですと、もうそんななんか ひねりとかいりませんと、もうそんなんかもう癖の強い感じじゃなくて、もうストレートに分かりやすくて良質なバンドを紹介してくださいと、そういうタイプの人におすすめしたいのがこちらでございます。はい、ボストンでございます。まあ、いわゆるその産業ロックと呼ばれるロックがありまして、
まあ、これちょっとあまりこうね、褒められた言葉ではないんですけれども、若干ちょっとこう揶揄されているタイプの言葉でもあったりするんですけれども、まあいわゆるその分かりやすくて、すごく大衆向けの売れるタイプのロックであると、なんかそういう言い方をされるタイプのバンドの一つで、まあ他にジャーニーだったりとかトトだったりとか、そういうバンドなんかもまあ割と同じくくりに入れられることが多いんですけれども、実際このファーストアルバム2000万枚ぐらい売れたアルバムなんですけれども、まあやっぱりその展開にしても、そのメロディーの組み立て方にしても、まあ非常にわかりやすいんですけど、だからこそすごいワクワクするというか、なんかその王道の美学みたいのをなんかすごくストレートに言ってるバンドだなっていう印象があるんですよね。だから本当にね、一回聴いただけで好きになれるタイプの曲がすごく多いし、でもだからといってね、その、あまり癖が強いタイプではないにしても、あの無個性というわけではなくて、ちゃんとこのバンドならではの個性もなんか押し付けがましくない程度にちゃんと持ってはいるので、まあ、それこそボーカルのねブラッド・デルプっていう人のハイトーンボイスなんかはすごく魅力的だし、他のねメンバーもテクニックもすごいちゃんとあるバンドなので、困った時はボストン聴いときゃ間違いないだろうっていうぐらいの安心感のあるバンドですね。続いて性格別クラシックロック入門者向けバンド、続いてはですね、パリピタイプの人におすすめのバンドでございます。ね、もう私パリピですと、もう楽しいことを大好きと、もう難しいこととかとにかくいいから、もうとにかくもう体が動くような、もう踊れるようなロックを聴かせてくれと、パーティーで流してもうみんながこうワイワイ騒げるような、そんなロックを聴かせてくれっていう、そんな人におすすめのバンドというかアーティストがこちらでございます。はい、リトル・リチャードでございますね。まあ、この人、まあ、非常に古い人で、まあ、それこそ、まあ、ロックンロールという言葉、ジャンルが生まれた、もう一番最初ぐらいの人なので、まあ、チャック・ベリーとか、エルヴィス・プレスリーとかに並んで、まあ、ロックを作った、創世記のうちの一人っていう感じですね。まあ、とにかくこの人のロックというのはね、もう本当に楽しいです。なんかロックンロールってやっぱ楽しいなって本当心の底から思わせてくれるような、ね、一番最初のロックっていうのもあるから、なんかね無駄な装飾のないもう本当肌感冒のロックンロールを聞かせてくれるし、歌のそのテンションだったり熱量だったりとか、そういったものもね、もう本当にこうまっすぐストレートにぶつけてきてくれるので、もうひたすら楽しい。だからまあ理屈で語るタイプのね音楽ではないです本当に。こういうところがこうでこうでよくてみたいな感じじゃなくて、もうとにかくもうそんなんも全部ぶっ飛ばすぐらいのパワーがある人なので、もうとにかく聴けっていう感じですね。でまあアルバムとしては、まあ結構やっぱこの時代の人ってね、そのベストアルバムがいろいろ出てるんで、とりあえずベストアルバムから買っときゃいいんじゃないかなと思うんですけど、まあ、僕が持ってるこのベスト R&B マスターズというやつ、これ非常におすすめです。まあ有名どころはもう一通り揃ってるし、全部で23曲かな入ってるやつなんですけど、まあとりあえずこれをね、パーティーでかけときゃ、まあみんな多分踊り出しますよ勝手に。続いて性格別クラシックロック入門者向けバンド、続いてはですね、大人タイプの人におすすめのバンドでございますね。もう私大人ですと、もうそのもうパリピとかも勘弁してくれと、もうそういうもうやかましいな、もう私は疲れちゃうと、もうそういうんじゃなくて、もう成熟した大人向けの、なんかシャンパンとかとなんか一緒にこういけるような落ち着いた大人のロックを聴かせてくれと、そういうタイプの人におすすめしたいのがこちらのアーティストでございます。はい、ボズ・スキャックスですね。はい、ボズ・スキャックスですね。まあ、この人はね、まあ、いわゆるその AOR と呼ばれる、ロックにカテゴライズされることの多い人で、アダルト・オリエンテッド・ロックの略ですね。まあ、その名の通り大人向けのロックということなんですけれども、まあ、やっぱこうロックンロールならではのこうハイテンションな感じとか、こう若者の音楽としてのなんかこう反体制的な思想の強さとか、そういうなんか、ね、若々しさ勢いとか、そういったものとはちょっと無縁な、まあ、それこそまあジャズとかブルースボサノバとか、なんかそっち系のちょっとアプローチもあるような、そういうロックなわけですね。
で、まあ、それ系のアーティストっていうのは結構いろいろいたりはするんですけれども、まあ、シカゴとかね、その辺が有名だったりするのかなと思うんですけど、まあ、その中の一人で、このボズ・スキャックスというね、人は、まあ、個人的にもとてもおすすめなんでございます。で、その中でもこのシルク・ディグリーズというアルバムは、まあ、おそらくボズ・スキャックスのアルバムの中でも一番有名なアルバムなんじゃないかなと思うんですけれども、まあ、それこそこう、We Are All Alone っていうね、バラードの曲が入ってるんですけど、この曲は多分ね、聴けば結構、多くの人が、あ、聴いたことあるっていうぐらい有名な曲だと思うので、まあ、入門編としては非常に分かりやすいタイプのアルバムなんじゃないかなと思うし、まあ、We Are All Alone 以外にもやっぱ素晴らしい曲が揃ってる、まあ、単純にもう1枚のアルバムとして名盤なので、全然入りやすいかなと思いますね。続いて、性格別クラシックロック入門者向けバンド。続いてはですね、ネクラタイプの人におすすめのバンドでございます。ね、もう私ネクラですと、もう休みがあったらもう一歩も外出ない、もう家でひたすら閉じ込めて、もう暗い部屋でもう妄想とかして遊んでますみたいな、そういう、もうそんな私が共感するようなバンドを教えてくれと、そういう人におすすめのバンドといえばもう間違いなくこれじゃないかなと。はい、ブラックサバスでございます。1970年の2月の13日金曜日にデビューしたバンドなんですね。で、まあ、音楽性が非常に個性的で、まず何といってもそのボーカルのオジー・オズボーンですよね。まあ、今そのヘビーメタル界のもうね、帝王として君臨しているオジー・オズボーンがまあボーカルを務めていたんですけど、最初の頃はね、あの人のこの独特の粘り気のある声と、あとトニー・アイオミというねギタリストなんですけど、トニー・アイオミのこうヘビーなギターリフト、まあ、あとはもうなんかこうドロドロとしたゆったりとしたなんかね、こうヘビが血を這うよう なんかそんな感じの音楽性で、まあ、デビュー当時は相当なね、このホラーチックな音楽性と世界観で、非常にインパクトがあったみたいですね。まあ、そのサウンドとこの悪魔的な世界観からヘビーメタルの元祖的な存在としてよく取り上げられるバンドですよね。まあ、だから彼らのね、1、2年前ぐらいにレッド・ゼッペリンが登場して、もうハードロックっていうジャンルをこう明確にね、生み出したっていうのがあって、そのまあわずか 1,2 年後ぐらいに登場して、もうちょっとヘビーメタル的なね、ハードロックをさらに進化させたヘビーメタルの元祖的な音を作り出したっていうのがすごいですよね。特にやっぱこの時のボーカルのね、まあ、オジー・オズボーンという人なんですけど、やっぱこの人がね、まあ、とにかくまあ個性的すぎるというか、まあ、そのボーカルスタイルもね、そうなんですけど、やっぱちょっとやばいエピソードに事欠かない人なので、まあ、それこそ鳩の頭食いちぎったりとか、コウモリの頭食いちぎったりとか、まあ、とにかくまあ食いちぎり案件にまあ結構縁がある人なんですけれども、ただまあそのボーカリストとしてのね、この人の声というのはまあ本当に非常に魅力的な声を持ってて、独特のなんかちょっとこう金属的な粘り気のある声っていうのはやっぱこのブラックサバスの音楽性にも合ってるし、ボーカリストとしては間違いなくすごい人だし、まあブラックサバスで言うならまあギタリストのね、トニー・アイオミっていう人、この人がまた素晴らしいギタリストでね、素晴らしいリフを生み出すリフメーカーとしての才能もズバ抜けてるし、まあ、その2枚看板が君臨してた時代の、まあ、初期のブラックサバス、このファーストアルバムブラックサバスですね、とりあえずこれを聞いて、まあそのドロドロとした世界観に寄ってみてはいかがでしょうか。続いて、性格別クラシックロック入門者向けバンド、最後はですね、つぶりたい人のためのバンドでございますね。もうとにかくつぶりたいですと、もう他のバンドとか一切知らなくても、もうこのバンドだけ押さえておけば、もうとりあえず、もうなんだ君分かってるねと、そのバンドあげるっていうの、君、2の人ですかみたいな、もうそう言われたいがために、もうその一言言われるためだけに音楽を聴きたいですっていう人におすすめのバンドがこちらでございます。ザ・バンドですね。はい、まあ、彼らはですね、カナダのバンドなんですけれども、ただその音楽性に関しては非常にこうアメリカのルーツミュージックから影響を受けているようなすごい泥臭い感じの音楽をやっていて、だからまあ有名なバンドではあるんだけど、なんか商業的な匂いを全く感じさせない非常にこう職人感のあるバンドで、だからね、ザ・バンドのことをね、悪く言う人に今まで会ったことがないので、スキャンダラスなことでなんか世間を騒がして有名になるみたいな感じでもないので、
ので、だそういうタイプでもないので、まあその辺がやっぱこう、より、職人的なイメージを強くしているのかな、なんていうふうにも思うんですけど、まあ芸人で言うとそれこそナイツさんみたいな、なんかそんな見られ方をしているような気がするので、まあ有名ではあるんだけど、なんかこう、通を唸らせるタイプのバンドでもあると。まあ60年代にね、それこそボブ・ディランのバックバンドをやっていた時期もあったので、まあその辺が結構説得力にもなってんのかなとも思うんですけど、まあそんな彼らのアルバムの中でも、このね、ザ・バンドのザ・バンドというアルバムなんですけど、まあこれ非常におすすめのアルバムで、まあ彼ららしい、なんか非常にこう生々しくて温かみのある音楽性で、まあキャッチーかと言われると、今の時代の感覚からするとそんなにキャッチーではないかなとは思うんですけど、まあ何分ね、非常に泥臭いタイプの音楽性ではあるので、ただまあその質は非常に高いので、まあ結構聞き込みは必要かもしれないですけど、まあ理解すればとても楽しめるタイプのアルバムだし、まあやっぱりこのバンドを知ってる、このバンドが好きだ、ザ・バンドが好きだって言っとけば、ロック2をちょっとこうね、お、君分かってんねんな、いいじゃない、なんていう風に言われるタイプのバンドでもあるので、そういうのをちょっとこう求めてる人は、とりあえずザ・バンドを抑えておけば間違いはないかなと思いますね。はい、というわけで今回は性格別クラシックロック入門者向けバンドを、まあ、ちょっと個人的な感覚で紹介させていただきましたけれども、まあね、別にね、そのクイーンとかビートルズとかからでも全然いいとは思うんですけどね、ちょっとどこに当てはめていいか分かんないから今回入れなかったですけど、まあ、その辺は全然自由だとは思うんですけれども、まあでもそのクラシックロックというのはやっぱりね、やっぱ古い時代のものはなおさらね、今の時代の音楽に比べるとこう装飾が少ないので、よりこう肌感棒に近い状態の音楽でもあるので、なんかそれならではの温かみというか、そういったものがあるなとは思うんですよね。だからまあメロディーとかね、音だとかグルーヴだとか、思想だとか、まあいろんな楽しみ方はあるとは思うんですけども、まあそれぞれの性格に合った、自分の性質に合った楽しみ方をね、していけばいいんじゃないかなと思うし、いろいろ探っていけば、まあいろんなアーティストいますから、必ずどっかにね、自分のツボにはまるタイプの、バンドアーティストがいると思うので、とりあえず今日紹介したバンドは、まあひとまず入り口として、まあ、ヒントとしてね、楽しんでもらえればなと思いますので、よろしくお願いいたします。面白いひげメガネでした。